ご乗り換えはミニ阪急電車ただいま発車します。
広いね、できるところあるんでね、やっぱり見てくださいね。あと、ありがとうございます。あとね、できるところね、花とかね、白の服とかね、体を作ってね、いらっしゃってね、記念にね、足ついてね、立ち上がっちゃうとね、足の毛がするんでね、列車を止まっちゃうんで、やめてくださいね。今の話分かってくれた人？イェイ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 イェ
あ、ボタンがあるんやね。こちゃんボタン。こちゃんボタン。それ。なってる？離してボタン。こちゃん押させて。